はい、皆さんこんにちは、クローバー株式会社の奥田です。よろしくお願いいたします。今日は、私の、一押し商品と題しまして、クローバーの、社員から、皆さんと同じくハンドメイドを楽しむ一ファンの立場から、使って便利なクローバーのおすすめ商品をご紹介させていただきます。今日は、4名の、社員の方に、まあ、集まっていただいておりますので、ちょっと簡単にご紹介の方をさせていただきたいと思います。私の、そしたら左手から参りましょうか。はい、広報担当です。よろしくお願いします。営業担当です。よろしくお願いします。こんにちは、海外担当です。よろしくお願いいたします。開発担当です。よろしくお願いします。新型コロナウイルス感染症の拡大からマスクを手作りする方が増えています。またレジ袋の有料化に伴ってエコバッグを作ることがトレンドとなっています。それに伴ってミシンの販売台数が増えてミシンソーイングを新たに楽しむ方が急激に増えています。そこでみんなにソーイングに便利なクローバー商品を今日は一つずつ準備していただいていると思いますが、それでは順番にご紹介、一押し商品ご紹介をしていただいてもらえばと思います。はい、それではお願いします。はい、私はソーイング初心者の新米スタッフなのですが、こちらの縫い代ガイドが好きでミシンを使うときはいつも使用しています。で、縫い代ガイドはこんな感じで裏面が粘着シートになっていて、これをミシンの縫いたい縫い代幅のところに貼り付けて、でそこに布を沿わせる形で使用するアイテムになります。縫い代ガイドを使う前は縫い目がどうしても歪んでしまって、仕上がりもなんだか不格好だなと思うことが多かったんです。わかります。意外と難しいですよね。ですよね。でも縫い代ガイドを使い始めてからは一定の縫い代幅で綺麗にステッチができるようになって、作品の仕上がりもワンランクアップしたように思います。すごい。で、縫い代ガイドのいいところは直線縫いだけじゃなくて曲線でも一定の縫い代幅で縫うことができますし、あとは端ミシンにも対応しています。それからこの裏面の粘着力が弱ってきたら水洗いなどでまた復活するので、その長く使えるところもいいポイントだなと思っています。それからつい先日なんですが、クローバーのホームページにかぶって着るワンピースという新しい特設サイトができました。で、大人のワンピース2種類と子供のワンピース2種類の作り方を動画やイラストで分かりやすく解説しているサイトなんですが、その製図が実は縫い代込みになってるんです。なのでこの縫い代ガイドがあれば所定の縫い代幅にセットすることで簡単にそして手軽にワンピースを作ることができるんです。なので私も今度縫い代ガイドを活用して初めてのワンピース作りに挑戦してみようと思っています。人気のキャンペーンですのでぜひ皆さんご覧ください。それでは、次お願いします。私のおすすめ商品はコロコロオープナーという商品です。私も実際に自分のデスクに一つペン立てに入れているほどお気に入りの商品なんですが、もともとこちらパッチワーク用の商品として出しておりまして、縫い代開き、縫い代倒し、折り目付けといったのにとても便利な商品になっています。やっぱり今マスク作りとかエコバッグ作りされるときにいちいちアイロン出すのって面倒ですよね。そんな時にこのコロコロオープナーがあるとすごく簡単に折り目がつくので効率アップにもなります。でまたこちらのハンドルがユニバーサルデザインのハンドルになってまして、軽い力で折り目がしっかりつくんですけれども、手芸店さんでは本来とは別の使い方でもとても愛用いただいている商品です。それが折り紙を折るときに小さいお子様から年配の方まですごく愛用してくださっていて、強い力で
しなくていいのってすごく便利ですよね。うん、楽ちんですよね。私のおすすめのこのコロコロオープナーもぜひお試しください。はい、それではまた続けてまいりましょう。お願いします。私のおすすめ商品はこちらの仮止めクリップです。ソーイングするときはよく待ち針を使ってるんですけれども、待ち針使えない生地ってありません？そうですね、ラミネート生地とか。そうですね、合皮とか革とかはもう、待ち針使えないので、こちらの仮止めクリップを使うととても便利です。特に私がとても不器用なので、待ち針を使いますと布がずれたり作業体を傷つけたりをしてましたの で、仮止めクリップを使いますとそのような心配がいらなくなって、精神的に楽になりました。え、ほんまに楽なの？そうなんです。そうですね、こちらの、仮止めクリップの片面はフラットになっていまして、ソーイングするときにこうやって置いてるときは生地が浮かばなくてスムーズに縫う作業ができてとても使いやすいです。あと目盛りもついていて、作業するときに縫い代が確認できて本当に便利です。私の場合はお家に小さい子供がいてて、ソーイング作業などをするときには子供がちょっかい出してきて、危ないなと思うときがよくありました。そうですよね、本当にもう子供がいてたら、あの待ち針です と、昼間の作業が難しくて、本当に子供が寝静まった夜中にしかできなくて、待ち針使わなくてこちらの、仮止めクリップを使いますと針に神経を使うことが減って本当ストレス解消になりました。もう本当におすすめなので、皆様もよかったら一度買ってみてください。はい、それでは続いてお願いします。はい、私のおすすめはこちらのハサミクリーナーです。ハサミの刃にテープとか接着芯の粘着剤がこうベタベタがついて、ハサミの切れ味が悪くなったりですとか、開閉しにくくなるっていうことってありませんか？ありますね。ね、そんな時にこのハサミクリーナーを使うと汚れがすっきりきれいに落ちて切れ味が復活します。で、使い方をちょっと簡単にご紹介しますと、これペン先をこう押しますと液が出てきます。で、この液をハサミの汚れている部分に塗りまして、で、乾いた生地でこう拭き取ります。これで汚れがすっきりきれいに落ちます。これで切れ味が復活です。おー、きれいになってますね。そう、そしてこのクリーナーは汚れが落ちるだけじゃなくて他にも嬉しい効果がありまして、シリコン成分が配合されているので刃先の滑りが良くなって汚れがつきにくくなります。そしてもう一つ防生剤って言いまして、サビから守る成分も入ってますので、ハサミをサビから守って長くハサミをお使いいただけるという嬉しい効果もあります。で、トーイングとかクラフトとか、まあ、手作りにはもちろんなんですけれども、私は仕事で結構両面テープとかを使う機会があるので、オフィスにも1本あるととても便利な商品となっております。ぜひ皆さんにもおすすめですので使ってくださいね。使います。なるほど、クローバーソーイング用品には便利で使いやすい商品がたくさん揃っていますね。まあ、ぜひ、スタッフの意見を参考にしつつ、もっとソーイングが楽しくなるクローバーソーイング用品をぜひ使ってみてください。ところで、ソーイング用品以外に今ハマっている手芸、ハンドメイドというのは皆さんありますか？はい、私はパッチワークキルトが好きなんですけれども、今ちょっとこういうアップリケの
作品を作っておりまして、これを今からキルティングをしようかなというところなんですけれども、キルティングをする前にしつけっていう作業が必要になるんですけれども、その時に、とても便利な商品がこちらのワンタッチしつけピンです。でこちら、本体がですねこんな感じなんですけれども、見えますか。こんな感じなんですけど、この樹脂の持ち手とここに、くの字に曲がった針がついています。でこの使い方なんですけれども、この、キルト綿を含めた3層の生地をこの針でこうすくいます。でこれくの字に曲がっているので厚みのある生地もすくいやすくなっています。そしてこの樹脂の部分をこの針に向かってこう下ろすと先が入ります。で、まあ、今までのこういうピンはこの針先をこう手で持ち上げて触って収納しないといけなかったんですけれども、この商品はこう手を添えなくても触らなくてもこう上から押すだけで開閉できます。安全安心でいいですね。はい、ありがとうございます。はい、そして片手で開閉できるので、ミシンでキルティングをするときなんかはミシンをかけながら外すっていうシーンがあるんですけれども、そういう時もミシンを止めずにミシンをかけながら片手で簡単に外すことができてとても便利です。でこちら、色展開がですね、10本入りはこのピンク一色なんですけれども、50本入りの方は5色入っておりまして、こんな感じでオレンジとかミントグリーンとか結構カラフルな色展開になっております。かわいいですね、カラフルで。はい、ありがとうございます。すごい使ってて楽しい気分になると思います。しつけ作業もすごく楽になりますので、皆さんぜひ使ってください。今一番人気な商品です。ぜひ皆さんご覧ください。私最近ハマってるのは、こちらのパンチニードルです。編み物をしますと、毛糸が余りません。余りますよね。そうですね、そういう時にこちらのパンチニードルを使って余った毛糸でいろいろ作品できるのですごくおすすめです。こちらのパンチニードルを見ていただけますと、ここにコマが3つついています。この3つのコマで針の長さを4段階に調節することができますので、いろいろアレンジしやすいです。こんな感じで、使い方もとっても簡単で、本当にもう刺すだけなので、子どもでも使えて、もう親子でも楽しめます。子供と一緒にできる趣味っていいですよね。そうですね。あと、太い毛糸を使いますので、作品完成するまではそんなに時間かからないので、本当に飽きずに最後まで楽しむことができます。こんな感じでいろいろ作品ができますので、皆さんもよかったら使ってみてください。レッスン動画もありますので、初めての方はそちらもチェックしてみてください。お願いします。私がハマっているのがフェルティングで、おすすめの商品がこちらのフェルトパンチャー3本針とフェルトパンチャー用スポンジマットの2つになります。今年放送された羊毛フェルトのアニメーションがすごく人気ですよね。めちゃめちゃ人気やもんね。うちの子供もすごくハマっていたので、このフェルティングで作品を作ってみました。
こちらのフェルトパンチャー3本針のおすすめポイントなんですが2つあります。1つがこのペン型グリップですごく握りやすいっていうところと、3本針とは言っていますがこのように簡単に回していただくと針を抜いて交換したり1本、2本、3本と使い分けることができるので3本で使っていただくととてもスピーディーに作品作りをすることができます。また交換する針なんですがクローバーからは4種類発売しています。もともと初期にセットされているのがこちらのレギュラー針で、その作品をスピーディーに仕上げたいときはこのスピード針がおすすめです。また作品の表面針を刺していくと結構針跡が目立つんですけれども、こちらの仕上げ針を使っていただくと針跡が目立たなくなるのでおすすめです。これだけ針の種類が揃っているのもクローバーだけですよね。はい、とてもおすすめです。ぜひ皆さん使い分けて使ってください。またもう一つこちらのフェルトパンチャー用スポンジマットのおすすめの点なんですが、こんな風に針を刺した時に針先がそこまでいかないので机を傷つけることがなくてとても安心して使っていただけます。それは安心ですよね。はい、ぜひ皆さんも安心して作っていただけたらと思います。またクローバーでは羊毛をパフールという名前で発売しています。こんな風に70色の展開で 5g ずつの少量のパッケージになっていますので、必要なものをちょっとずつ集めていただけるようになってます。ぜひ皆さんフェルティングをお楽しみください。去年ぐらいから SNS でビーズのアクセサリーをよく見かけるようになって、で見ているうちに私もビーズの手作りアクセサリーに挑戦したいなと思って、でこのカード型ビーズ織機を使ったアクセサリー作りを楽しむようになりました。韓国ドラマの影響でビーズで作ったアクセサリーってよく見ますよね。そうですよね。でこのビーズ織機の本体がこちらなんですが、ご覧のように手のひらサイズが本当に小さなビーズ織機でして、でこれ今織りかけなんですが、このようにシリンダービーズだったりあとはマルシェオビーズを使ってビーズ織を気軽に楽しむことができます。小さい織り機だから小スペースでできるのがいいですよね。ですよね。でクローバーのホームページの手作りレシピにも図案がたくさん載っているので、それを見ながら一緒に作ってみるのも楽しいですし、あとは自分でオリジナルの図案を考えてオリジナルの、アクセサリーを作ってみるのも楽しいです。で先日のひな祭りの時にはこんな感じで、ひし餅のモチーフをビーズ織りで作ってみました。で、別の手芸用品になるんですが、これがアジア結びで作った淡路玉と、それからパステルメーカーで作ったパステルと組み合わせてこんな感じで耳飾りにしてみました。結構自分的には可愛くできたんじゃないかなと思っています。可愛いですね。よかったです。ありがとうございます。他にもですね、例えばこんな宝石のような形のブローチだったり、あとはこんなパールのパーツと組み合わせた耳飾りだったり、こういったブローチなんかもこのビーズ織り機で作れちゃいます。図案によっていろんなテイストの作品が作れるのも楽しくてお気に入りのポイントです。紹介いただいたおすすめ商品を使うことで、簡単スピーディーに作品作りが楽しめそうです。ぜひ、使ってみてくださいね。それでは本日はありがとうございました。ちょっと待ってください。そういう MC 役の久田さんはハンドメイドされてないんですか？おすすめ商品とかありますか？実は、こう見えても、僕も、グローバーの社員なので、編み物とか、ソーイングっていうのは小物を中心に楽しんでます。その中でも、好きなのは、ここにあります刺繍ですね。
その中でも、まあ、クロスステッチっていうのが、得意っていうか、まあ、自分で言うのはいいんですけども好きです。で、まあこうやってちょっとこう自分ので図案とかそういうのもちょっと簡単に起こしながら、楽しんでやっています。そこで、まあ、使っている道具っていうのが、針はもちろんこのクロスステッチ針になります。それと、まあベンジで使っているのがこちらにあります、エンブロイダリースレダーという商品になります。でこれは、このような、形状になってまして、まあ、この針金部分ここの部分にを、針穴に通して、まあ糸を通して、引くというような形になっています。まあ、ちょっと簡単にやってみますと、まあ、ちょっと糸とも針穴に通した状態ですけど、まあ、このようにこう引いていますと刺繍糸がこう通っているというような商品です。こちらはまあこのように、金属部分丈夫になっていますし、まあ、日本取りからの本取りとか、まあ、太いような、南本取りでも、対応できるような状態になっています。でこの金属部分がまあ破損しないように壊れないようにキャップもついているというような便利な商品になっています。まあ、私の一押し商品というのはこちらのエンブロイドリーダリースレダーです。まあ、ぜひ皆さんも使ってみてください。まあ、他にもちょっとあの誰も普段褒めてくれないのでちょっと自慢に見せておきます。まあ、こちらちょっとあのちょっとペンケース兼ねてるんですけど、こういったものを作ったり、あとまあ子どもの、まあ、ちょっと野球やってるんですけど、こういったあのキーホルダーとかいうのも作ったりして楽しんでます。それでは、グローバー社員による私の一押し商品いかがでしたでしょうか。まあ、ぜひ、皆様もクローバー商品で、手芸ハンドメイド、まあ、これからも楽しんでくださいね。本日はどうもありがとうございました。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 